皆さんこんにちは、ジュゴンです。ということで今回も e フットボール2022情報を紹介していきます。はい、ということで e フットボールチャンピオンシップオープン2022のランキングについて、一部、怪しい行動をね、取った方がいまして、そちらが失格処分になりまして、新たなランキング掲載されまして、ラウンド3進出者、各デバイス各地域ごと8名が決定したということになっています。はい、今回こちらを見ていきます。今後国体の、オンライン予選もね、近々ありますが、ルールが、似たような感じになっているっぽいので、その目安だったりとか、今回処分された対象の、選手が、どのような理由で処分されたのか、その辺を見ていきたいと思います。はい、今回の処分対象の方なんですけど、この部分ですね、7月21日ランキングを更新し、失格処分のユーザーの掲載ランキングの表示色を、グレーに変更している。特定のユーザーと複数回試合を行った上で異常な成績が確認された場合、失格処分としているということなので、この条件に当てはまってなければ失格になっていないということなので、一部特定のユーザーと複数回試合を行ってない方で成績が異常だった場合は多分失格になってないので、その辺は少し怪しいところあるんですけど、この2点ですね、こちらが確認できた場合今回失格になっていますので、今後の大会、似たような形式のパターンがあると思うんですけど、これに引っかからなければとりあえず失格になることはなさそうというところですかね。ここにね、記載してしまうとそれをね逆に悪用してしまいそうな人もいそうですが、逆に掲載してないとなぜ私が失格になったのかが分かんないのか。はい、このように各プラットフォームグレーでね、もう薄い表示になっていますけども、各デバイス各地域ごと全ての地域プラットフォームでこのように薄くなっている選手全て見受けられました。ラウンド3進出者で一番より多く点をね取った方がヨーロッパのスチームの方にいました、スイッチライオンデニスさんですかね。151得点ということなので15試合平均10点取ったという計算なんですけど、これも失格にはなってないので、いけなくはないのかなっていう感じなんですかね。はい、ちなみにアジアの方に、最少失点の方がいます。2位の方が最少失点の方になります。はい、アジアで言うと、話題になっていた600点男、男かは分かんないけど多分男だよね、こちらももちろん失格になってます。はい、各デバイス参加人数はちょっとね、最後のランキングの下の方までいかないと分かんないですけど、例えば15勝している人数をね確認していくと、例えばアジアのモバイルの方は58人だったり、そしてアジアのプレステは38人、といった感じで、見ていくと、やはり全体的に Xbox のユーザーは少なめかなっていうところ、アメリカだとね若干増えるんですけど、全体的には Xbox ユーザー少なめの、モバイルユーザーが多めという感じにはなりますね。はい、特にアジアの方は、失格者が多くてですね、本当下の方まで上位8名に関係のなさそうな選手までね、こんなに失格になってます。はい、別の動画でも紹介したと思うんですけど、今回のお詫びのね、GP、5万 GP が配布されていますので、参加されたという方は、ぜひ受け取ってください。はい、また、国体の方のエントリーもあるんですけど、こちらも、ルールが似たような感じになっていて、最新の15試合の成績によって、メンバーが決まるみたいな形になっているっぽいので、とりあえず普通にやってれば問題ないと思いますが、ちょっと気になるのは、連続でマッチングしたりとかもあると思うし、その相手の方がね、なかなか切断とかギブアップせず10点とか入るケースもあると思うんですけど、2試合連続で10点とか点差がついた試合がね記録されるとどうなるのかなというのはちょっと心配ですが、基本的に普通にやってれば問題ないという感じですかね。一応このイベントは確かゴールデンタイムしかやってないと思うんですけど、また今後の e フットボールチャンピオンシップが来作どうなるのか分かんないですが、来作もこんな感じに、するなら、同じ人とね、なかなか当たらないように、マッチングしやすいゴールデンタイムとかちょっと人数の多い土日とかその辺でやると、問題ないのかなっていう感じですか。今回ラウンド3進出が決まりました方は、7月末ですね、ラウンド3の方が行われるということで、特に配信とかないので、裏でこっそり行われて、決まるような形になります。でその後に世界大会が待っている、これが配信されるということですね。そして既存チームを使うと。はい、日本の方も10名弱、実際にこの人は日本人なのかっていうのね、分からない ID の方もいますので、おそらく10名くらいはいるんじゃないかなと思うので、各デバイス応援していきましょう。応援していきましょうというか、配信がないのでね、なんとも難しいんですが、はい、世界大会にね、日本人多く
並ぶと嬉しいですね。はい、ということで、今後のね、イベントなどに、今回の情報を生かしてください。まあ、普通にやってれば問題ないというところではあります。ということで、こちらのチャンネル、e フットボール情報を随時紹介しています。このように、ちょっとだけ役立つ情報から、だいぶ役立つ情報まで紹介しています。選手の紹介とか、最新情報とか、イベント情報なども紹介しておりますので、チャンネル登録してない方は、ぜひチャンネル登録、そして高評価、SNS フォローもお願いします。ということで、今回の動画はここまでです。ご視聴ありがとうございました。